よろしくお願いします。お願いします。会社名とお名前お願いします。 A フィールズ中川です。中川さん、紹介していただくブランドは、今座ってるこのベンチのアウドっていう名前なんですけども、まあ、これ去年もありましたけどね。そうですね、去年は参考出品で今年から本格的に販売するようになりました。これはなんていうんですか、ベンチ、ただのベンチじゃないですもんね。まあ、屋外用の屋根付きのベンチっていうような形ですね。だから、まあ、雨にも大丈夫ですし、まあ、晴天時の、まあ、屋外の、まあ、なんだろう、30何度超えた時の気温の時に誰も座らないじゃないですか、ベンチには、まあ、それがもうこの屋根があることによって、まあ、雨もしのげて、まあ、日よけが一番メインということで考えてますけども。一番これでこだわったところってどこなんですか。まあ、やっぱりこの信州ヒノキを使ったっていうのがまず一つと、ヒノキ国産なんですか。国産ですね。まあ、長野の木工場をうまく紹介してもらって、まあ、あと組み立ても簡単にできるのと、まあ、去年のものよりもかなり細部にこだわってるんで、それで高くなっちゃったんですけどね。でも、まあ、これは買っていただくお客さんというか狙いどころはどういった方々ですか。お店で販売する場合もあるんですけれども、基本的には、まあ、業務用って形になるので、まあ、例えばホテルとか、まあ、テーマパークとか、あとカフェとか、そういうところに需要があると思います。いや、めちゃめちゃ調子いいです。もうずっと座ってた感じなんですが、まあ、時間ないんで、じゃあ最後、改めて PR のメッセージ一言お願いします。新しく始めましたアウドというベンチなんですけれども、まあ、この機にぜひよろしくお願いいたします。ありがとうございました。ありがとうございました。